はい、皆さんこんにちは、みのチャンネルのみのです。先に見てもらった黒っぽいカード、はい、あのいくつか見てもらったんだけど、これブラックカードと言われるもの何枚入ってるか分かる？いや、もう全部ブラックカードの人に。ちょっと皆さんも見て、なんか黒っぽいカード、ほぼ黒です。もうほぼ黒、テーブルと同化しちゃってくるぐらい黒テーブルも黒だから、はい、黒カードほぼ黒、はい。まあ実を言うとですね、この中にブラックカードと言われているものは、はい、このセンチュリオンのアメックスしか置いてなかったんです今。あ、そうなんですか。はい、うん、でこれはあれですよ、これあのチタンカードって言われたやつ、もうこれ使えないカード、はい、で最近新しく来たのがこっちのメタルカードって言われるやつ、はい、でこれが大元のプラスチックのセンチュリオンカード。今皆さん持ってるセンチュリオンホルダーは皆さん持ってるのはこの2枚のはず、うん、なんですが、皆さんあのミノチャンネル見ていただいている方はよくわかると思うんですけども、センチュリオンカードいつ解約するのって何人かから言われるんですよそうだよねって、うん、もうやんなきゃねなんて言ってる間にですね、実を言うと年会費取られる月になってしまいました。あ、そうですね。そうなんですよ、皆さんごめんなさい、あの今からですねキャンセルって言っても1年間有効になっちゃってるんで、うん、もう皆さんには約束しますよ、もう解約します年内には解約します、はい。まあ、なんで解約できなかったかっていうと、私ですね今度はハワイ旅行行くんです。ハワイ旅行行くのになんとですねセンチュリオンカードの旅行部に電話してしまったんですよもう2ヶ月3ヶ月前に電話したんです、うん、で今月行くんですよ。あ、でその時にですね向こう、まあ、全部英語なんですね、センチュリオン、はい、こういうのが来てです、ね、じゃあいついつの飛行機取りました、いついつのホテル取りました、もう全部ですね予約は全部そこの旅行部で取っちゃったんで、アメックスカード解約できなくなっちゃったんですよ。ああ、そういうことです。はい、でそれもあって、でもあれですよ、 年次会費、今年の来年の年次会費をじゃあ今月徴収しますなんて情報来ないですからね、うん、今アメックスからは来るのはただ引かれた明細だけ来るんで、わかんないですよ本当に。普通に生活してたら、うん、自分の会費っていうのはいつ落とされるのかなんて全然わかんないですよ、うん、でこれ一応取っちゃって、アメックス使えなくなると私飛行機もホテルも行けるのかどうかわかんなくなっちゃうんで、あ、そうです、はい、キャンセルできなくなっちゃったんですが、でもブラックカードは本当に崩壊したなって最近思ってるんです。何をそんな風に感じるかって言ったら、まず一つここに書いておきました。旅行の予約今やりましたよね、これはじゃあどうなんだよ。最近はですねネットがこれだけ広がってきたらですね、旅行の予約ってもういろんなサイトでできるようになっちゃったんですね。当たり前だよね。で今アメックスで何で取ってるかっていうと、実を言うとビジネスクラスを取ると予約すると、家から空港、現地のホノルル空港からホテルまで、またホテルから空港、そしてまた今度日本の空港から家まで全部タクシーが来るんですよ。ただね、ただなんですよ。この魅力だけにとらわれて、実を言うとアメックス手放されなかったっていうか、まあ、旅行をお願いしちゃったっていうそれだけなんです、はい、それがなかったらもう本当に旅行の予約なんてどのサイトでもいいなと本当に思ってるぐらいなんです。うん、でプライオリティパスってこれ書いてわかんないでしょ。プライオリティパス、わかんないです、うん、これはプライオリティパスっていうのは、あの全世界の空港にある、ラウンジが使えるようなカードがあるんですけど、それあげますよ、ブラックカードになったらあげますよって言われてたんだけど、プラチナでももらえるなおかつどっかのクレジットカードのゴールド持ってたら入れるみたいな、そういうラウンジまでそのプライオリティの中に入ってるんで、それも意味ないなって最近思ってて、ましてやビジネスクラス予約するんで必ず海外行くときは、だからビジネスラウンジ、空港のビジネスラウンジ使うから、わざわざカードのプライオリティのラウンジに行くことなくなっちゃったんですよ。あ、これも意味ない、うん、でブラックカードグルメベネフィットって書いてある、グルメ、あの食べる方のベネフィットがあったわけですね。予約取れないようなところも取れますよとか、うん、じゃあ2人分の食べたものを1人分の料金でいいですよなんていうようなプライオリティがあったんですごいなと思ったんですけど、これももちろんプラチナでできますなおかつ1人分の料金でいいですよってお店は予約が取れる店ばっかり、予約取れない店はないですよ、うん、
そんなもんです。じゃあ予約が取れないお店っていうのを本当に取れるのかって電話してみるわけですよ、ブラックカードに、コンシェルジュにですね。そうすると取れません。取れませんよ。もう取れないどころかですよ、今最近はおまかせっていうサイト、あとポケットコンシェルジュっていうサイト、もうそのサイトに入ってた方が予約が取れるようになっちゃったんです。でアメックスはひどいのは、前もちょっと話しましたけど、このグルメベネフィットはポケットコンシェルジュって会社に総投げ、はあ、だからおまかせやポケットコンシェルジュに登録している私としてはですね、アメックスに入っている意味がなくなっちゃったんですね。そうですね、はい、ホテルの特典、これも良かったんですね。前はですね、ホテル行ったらアーリーチェックイン、レートチェックアウト、朝食付き、まあ、ドリンクがサービスだとか、お土産なんかサービス、あとクレジットっていうのはホテルの中で使える商品券1万円とかって、こういうことがつきますよとかっていろいろ言ってたんですけど、これはホテルの定価の値段で行った場合なんです。定価ってわかるよね、部屋、はい、定価の値段で泊まったらそれつけますよみたいな感じ。今はブッキングドットコムだとか、ね、今一休さん含めてまあ、いっぱいあるじゃないですか、そのホテル予約サイトっていうのが、はい、あれは安いですからね、アメックスなんかで予約するより安かったりするわけですよ、一泊の値段が。ただしアーリーチェックインないですよ、まあ、あったりするんだけど、レートチェックアウトないですよとか、そういうこともなんだ、普通の料金として、普通のホテルの利用としてすごい安い金額で出たりするんで、どっちが得なのかなって考えた場合にはあんまりホテル特典なくてもいいんじゃないかなって最近思ってます、うん、その問題のコンシェルジュデスクですよ。このコンシェルジュデスクなんてのは、じゃあアメックスのブラックだけ、センチュリオンだけにあるのかって言ったら今違いますからね。普通にプラチナカードを持ってれば同じような対応してくれます。そればかりか、私が入っている証券会社のラウンジもこの機能がありますから、そこに電話すると同じように、いや実を言うとね、家内の誕生日でね、なんか花を贈りたいんだよって、もうすぐに用意してくれるし、もうホテルの予約からお店、飲食のお店の予約まで全部してくれる。そんなのは別にもうブラックカードのコンシェルジュに電話しなくてもいい時代になっちゃったんです。保険、カードに保険ついてますよね。あの買ったものが壊れたら何年以内のものはそのままあの商品取り替えてくれますとかですね、保険ついてたりするわけですよ。あとゴルフの保険とかですね、そういうのついてますけど、こんなの他のカード全部ついてますから、全然センチュリオン何の意味もない、全部ついてる。イベント、センチュリオンでもたまにあったかな、たまにあったわけです。もう10年前はあったわけですよ、よく私が話し出してるのは、京都の国立博物館を貸し切ってっていうのは、あの営業時間後に貸し切って、じゃあ元細川首相覚えてますかね、がですね、先導に立ってですね、私たちにですね、その美術品をですね、こう説明しながら歩いて回れるなんていうようなイベントがあったりとかっていうのがあったんですが、このコロナで何もないです。じゃあコロナ収まって今これからあるのかって何のお話もないですよ。そう、それでね、そういうイベントっていうのはですね、必ずお手紙で来てたんです、昔は。いろんなイベントがありました、車、宝石、買い物、ショッピングからですね、京都の話が結構多かったりしまして、そういうイベントっていうのはこういうような手紙で来るんです。さあ来ましたって、じゃあこれ今月の、実を言うと今月の何が書いてあるのかって、ここにね、母のギフトはアメリカンエクスプレスで、マジかよ。何の特別感があるんだよって、母の日のプレゼント何のカードで買ったって、現金で買ったっていいじゃねえかよ。信じられないですよ。これ、厳選されたホテルね、金銭に触れる思いがけない出会い、何言ってるか全然わかんないですね。なんだろうこれね、これがあれですね、ホテルの特典、優待料金だとかオリジナルギフトプレゼント、アップグレード、ホテルのアップグレード確約って、こんなのどこでもやってるでしょ。全然どこでもやってる、まあ、ボーナスポイントパートナーズ、これもうあんたポイントが貯まるんじゃないですか、クレジットカードって、そのポイント使いましょうとかって。三越伊勢丹ラウンジアクセス券があります。これ前も言いましたけど、これ伊勢丹で300万以上年間で買い物した人は誰でも使えるラウンジです。はい、これ裏見て、これだけ、ペラペラですね、ペラペラでしょ、何の特別感があんの、ないでしょ。これで年会費15万円。なんで俺先月電話して辞めなかったのかなと、本当に改めてもう
もっと笑っちゃうよ。笑っちゃうのはね、何かっていうとね、リボ払いって知ってる？もちろん知ってます。はい、あの商品を一括一回払いじゃなくて何回か分けて払いましょうってあるじゃないですか、うん、これ来たばっかりの明細ね。でとこれ高島屋のビザ高島屋デパートカードのビザに書いてあったの。ショッピングの権利は500万まで枠があります、はい、でリボ払いの年利率ね、金利 9.6% って書いてある。高いよね。今だって銀行に預けて 1% いかないのにさ分割にしたら 10% 近く取られるんだよ。そんなこと皆さんやってんですか、リボ払い。俺よやったことないんだけど、年率 10% だよ。考えらんないね。500万まで枠があるんだって。でこんなこと書いてあるけど、じゃあアメックスのセンチュリオンってそれ書いてあるのかなって、今月の見直してみたのよ、はい、よしこれ OK、 これ見せて、はい、リボ払い枠見て、枠、限度枠見える？え、30万はい。なんとですね、センチュリオンカードの持ってる方はですね、リボ払いの枠は30万しかないです。お買い物それしかできません。まあでもリボはセンチュリオン持ってる人、リボは使わない。しない使わないですけどね。しない。さあそれからですよ、問題は金利見て、ピン合わないだろこれ。わあ、合いました、合いました。信じらんないよ。 14.9 ほぼ15 15だよ、はあ、15%。 お前ぼったくり、これ大丈夫か？これ限度額、多分法律上の、はい、サラ金の限度額いっぱいいっぱいだと思います。 15% って、これ以上取ると、あの税務なんとか法人っていうところからですね、はい、あの取り戻されちゃうんだと思うんですよ、うん、悪徳業者でしょ。ひどいよね本当に。だからもう、あと今何言ってんだ、保険言った、イベントもなくなった、困りごと、うん、困りごとってね、昔はねインターネットなかったんですよ私、ブラックになった時って、はい、そういう時代ですよ。ブラック、私あのもうこれで証明されたと思います。皆さん何人か、あの俺のが古いやとか、もっと古くからブラックあったとか、いろいろなコメントあったんですけど、前回、前々回かなんかで、コンシェルジュの方と私電話でお話しした、あそうですよ、ね、アップの中で箕輪様が一番古いみたいな話してくれたんでね、うん、証明されたと思うんですけど、本当に私は初期のブラックホルダーなんですよ。でその頃インターネットなかった時代なんですね。インターネットなかったから困りごといっぱいあったんです。実は海外に行って日本語使えなくて、買い物したりホテルの予約したりして、ホテルが予約取れてないとか、そういうものがあった時にどうしたらいいのかっていうと、実を言うとですね、こういうものなんかポロッと出てきたんですけど、センチュリオンサービスセンターの電話番号がこうあってですね、はい、これが裏見るとまあ分かんないと思うんですけど、これ全世界の番号書いてあるんです。へえ、アメリカはここ、中央アメリカ、南アメリカここ、ヨーロッパの電話番号ここ、中近東はここ、イギリス、韓国、香港、台湾、シンガポール、オーストラリア、ニュージーランド、ここはこの電話番号にかけてくださいって、これを持ってたんです。これを持って旅行すると安心だったんです。そのホテルだとかで困ったらすぐここに電話して、日本語でこうこうこうなっちゃってるんで何とかしてくれって言ったら、そこから今度はホテル側に電話を入れてくれて解決してくれてたんですよ。今インターネットでそんなことできしなくても解決策がすぐ事前で分かるようになっちゃう。これも実を言うと15年ぶりに見たかな、このカード、うん、だから困りごともなくなっちゃった、うん、さあブラックカードは実を言うと今色だけなんですよ、うん、センチュリオンカードの価値観はもう崩壊してしまいました。なぜか色だけのはずだったのに、これを見てもらったようにどれがブラックカードか分かんなくなっちゃった。全部ブラックカードに見えちゃうっていう、もうセンチュリオンの意味はなくなっちゃったんですね。でこれ今後はですね、買い物ってもう非接触でしょ、うん、もう今ペイペイだ LINE ペイだもう他もいろいろあったりするけど、今度なんか顔認証だってね、買い物でね、ヤフーさんが始めたのは、顔を近づけただけで ノーチェックで買い物ができるって時代がもうすぐ目の前に来てるわけでしょ。はい、もうクレジットカード出せなくなっちゃいますよということで、センチュリオン解約してなくてごめんなさい。解約はクレニでもしようか。そうですね、うん、必ずもう今年で終わりにします。その代わり、うん、違うカードに入るかもしれないです。おなんとですね、もっとこれらのサービスがいいカードが見つかってしまいました。
アップするよ、いつか。ご期待ください。はい、皆さんまたありがとうございました。